川釣りに行ってきました。1.5 時間ぐらいで、この超過です。結構ね追い川混じりましたね。あとは口細と、タモロコかな。餌は白刺しですね。これだけの超過出ると川釣りも楽しいですね。この魚はねちょっと最近魚がねだいぶ減りつつあるんでね、そういった川に放流したいと思います。追い川の餌釣り